ユイト、お前、その目。何があったの？どうしてそんなに驚いてるんですか？自分はいつものクレセ・ユイトですよ。ハンドレッドノート。へえ、あっちもこっちもアンドロイドだらけだ。当たり前じゃないですか。アンドロイドの研究所なんですから。すみません、こんなところまでわざわざ来ていただいて。依頼内容は嫌がらせの犯人探しですか？はい。最近嫌がらせの電話やメールが絶えなくて、おそらくライバル企業からかと。ユイトなら犯人特定なんて朝飯前だよね。当たり前じゃないですか。自分を誰だと思ってるんですか？二人ともここは自分に任せて、ゆっくりお茶でも飲んでてください。張り切ってるな。じゃあお言葉に甘えて任せちゃおうかな。ではお二人はこちらへどうぞ。こんなもの自分にかかれば秒で。あれ、知らないアドレスからメールだ。これって、あの研究者から連絡があった。嫌がらせはなくなったそうだ。ユイトのおかげだね。そういや今日来るの遅いね。あ、噂をすれば。ユイト、お前その目。何があったの？どうしてそんなに驚いてるんですか？自分はいつものクレセ・ユイトですよ。おい、ライカ、ユイトの体を触ってみろ。なんだよこれ、人間の皮膚じゃない、機械じゃないか。どうしてそんなに驚いてるんですか？自分はいつものクルセ・ユイトですよ。まさかユイト、機械の体に改造されてしまったのか。とりあえず調べよう。そういえば最近。それで私のところに相談に来たんですね。元に戻す方法はありませんか？僕たちにできることなら何でもしますから。何でも。そうですか。では協力してもらいましょう。二人ともここで永遠に私の実験台になってください。何を言ってるんですか？まさかこれは罠か？その通りです。クルセ・ユイトのアンドロイドを作ってあなたたちをおびき出したのはこの私。なんでこんなことを？あなたたちの優れた頭脳が欲しいんですよ。優秀なアンドロイドを作るために。じゃああの依頼も嘘だったのか？ねえ、そうです。この計画のネックはクルセ・ユイトだった。彼は機械に詳しいですからね。だから最初に罠にかけてあげたんです。冗談じゃない。早くユイトを元に戻せ。残念、ここのアンドロイドはみんな私の言いなりなんですよ。さあ私の可愛い子供たちよ、あいつらを拘束するのです。なんで動かない？残念、ここのアンドロイドはみんな自分の言いなりなんですよ。お前拘束したはず。ああ、あれ演技ですよ。あの脅迫メール調べたらすぐに分かっちゃったんです。全部あなたの自作自演だって。ほら、自分機械に詳しいですから。じゃあなんで一人でのこのこ指定場所に現れたんだ？この大量のアンドロイドたちを味方にする時間が必要でしたから。それにあなたの悪事を録画する必要がありましたからね。おっと、逃がさないよ。このまま警察に突き出してやる。覚悟するんだな。ユイトのおかげで証拠もバッチリだしね。人間をなめちゃダメですよ、どれだけあなたの子供が優秀でもね。くそ。これにて一件落着だね。ユイトのおかげだな。そうですよ、と言いたいところですけど、自分のことを信じてくれてありがとうございました。自分を信じてください。ま、言われなくても僕はユイトのこと信じてたけどね。そんな恥ずかしいセリフよく平気で言えますね。だって本当のことだし。これだから余計は無事でよかった。ん？何か言いました？いいよ、何も。自分と一緒にネストをしていきましょう。いや、僕らも宣伝しろって。
二人ともうるさいぞ。チャンネル登録と高評価もよろしくな。